どうも、趣味家の妻と夫です。今日も動画を見ていただいてありがとうございま す。ということで、北千住に来ました、うん、はい、はい、開墾愛好会のイベントからそのまま来た感じですね、うん、はい、今日北千住ではボタの市というイベントが開かれています、はい、いつもお世話になっている美味しいカレー屋さんのアークさん、うん、で、あの出店側にいらっしゃる方 もうみんなお友達みたいにね、普段から仲良くさせていただいている方々なので、ちょっとね楽しみにしています。でちょっと到着遅れちゃったので商品残ってるか不安なんですけど、行ってみましょう。One day in, one day out, on top, then you're down, the highs and the lows keep swirling. こんにちは、お邪魔します。お客さんとして楽しんでます。あ、ずるいな、さすが。最初すごかったっすよ。あ、そうなんだ。そう、買えなかったんで姿だけ。ありがとうございます。かっこいいな、やっぱり。ああ、交換しましょう。ぜひ。ありがとうございます。ありがとうございます。頂戴します。あ、キラだ。キラだ。キラです。いいね、かわいい。あ、いいですね。 QR 付きだ。QR 付きです。さすが。あの BB すごいですよね。これね、やばい、うん、これはこれ、え、これ何？モンステラのイリシオ。え、これもモンステラ？ちっちゃい。ガクさんの。え？なんかパッツンパッツンの入れなきゃあるよ。すごいね。カッチーン。さすがだな。上がってくんで、でかくなってきた。かっこいい。お互いやっぱり扱ってる植物違うんで、うん、はい、近いですけど、かぶらないです、はい、確かに、なんか、やっぱり大きくした方が、うん、あ、なるほど、なるほど。ある程度、そこでした。開墾、あ、開墾愛好会行ってきました。いっぱい、ね、商品並んでるところ見たんで、どんだけ売れたのか分かりますね。気合いの逆にもったいなくて食べれない。確かに。確かに。ちなみにこれでどれぐらいですか？手作りの鉢で。あ、そうか、私が。植物のもなくなってしまった。すみません。でも良かったですね。ありがとうございます。かわいいね、うん、ありがとうございます。いや、いいと思います。いいカステルね。ねえ、でも今腐ってないんで。ゲオメトリックス、なんか言ってたのか。だって植物を植えてますね。値段がもうここではちょっと下げすぎたり。ありがとうございます。今後ともよろしくお願いします。ありがとうございます。うちのは、もちろんです。ご指名だ。え、ベロベロじゃん。ありがとうございます。ます。冬って盆栽って言わなかった。もう行きたいな。あ、ここら辺とかも出します。だいぶ出ちゃって、うんうん、いいですね。結構出ましたね。これなんかエボリー。エボリーと謎のセバテンでした。結構出ました。結構出ましたね。出ました。ありがとうございます。どれですかそれ。
厚屋的おすすめ、厚屋的おすすめ、今日すごい聞かれるんですよ。まあネガはこれがいいかな、うん、あ、私詰まってますね。食べたことない。あ、そうなんだ。サクサク、これね、ありがとうございます。ありがとうございます。かわいい。 いいなぁ、細かい。本当にシリコンで肩から作った、うん、あ、はい、せっかしちゃった、せっかしちゃった。いや、これもう多分死んでるよ。ありがとうございます。お願いします。毎月ます。あとで、あ、いいですか、一回置いときます。あ、ありがとうございます。あ、ドライブスルーくじ引きって何ですか。はいはい、すごい。あ、こういうのやってたんだ。はい、やる。いや、めっちゃかわいい。あ、はい、出ます。あ、そうなん、じゃあもうこれ14番、はい、ちょっと探してきます。かわいい。ありがとうございます。ありがとうございます。よかったね。大きいの欲しいな。はい。あ、こしょうか、こしょうか。こんにちは。いただきます。春の、春っていう人、宮津のビールで、社長さんと一緒に挨拶させて。ありがとうございます。嬉しい、嬉しい。最後に。基本的には、あの、うんうん。持ってきているんですけど、リュック買ってもらったりとか。はい。なるほど。いや、めっちゃかっこいい感じですね。これとかなかなか。はい、ラジオって、そう、そうですよね。種とかで。めちゃくちゃ安いですね。めっちゃ綺麗。ブロメリアとかが多いんですか。そうですね。うんうん、植木鉢はけちゃいました。もう一緒でした。やっぱりさすが。いつかキリンさんの鉢を買いたいなって思ってます。前代を買いただければ作ります。かわいいですね。サボテンが趣味のおじいちゃんのやつとか、僕のおじいちゃんのやつとか。あ、すごいね。めっちゃうちの曲流れとる。そうなんだよ。ジェンヤさん登場。あ、すごい、こういう感じだったんだ。すごいすごい。かっこいい。あ、これ変えたのいいな。あ、素晴らしいよ。はい、ということで北千住で行われたボタンの市から帰ってきました。はい、で前回の動画にあったように、この日は別のイベント開墾愛好会とはしごする形でお邪魔したんですが、主催であるアークさんはじめ、まあ、今回そのボタンの市で出展されていたのは、もう普段から仲良くさせていただいている友達みたいなね、うん、うん、方々がほとんどだったので、もう北千住の駅に着いた時点でなんか、あ、帰ってきたなみたいな。そうそうそう。安心感がありましたね。そんな油断もあってか、たくさんお迎えをしてしまったので、この後購入品紹介したいと思います。はい、ボタンの市の購入品、まず最初は
こちら堀の内ガーデンさんで購入させていただきましたモンステラ斑入りです。これねめちゃくちゃ悩みました。やっぱりモンステラって大きくなるじゃないですか。なんでこう狭いうちでどうやって育てるかっていうのをもう緻密に計算して悩みに悩んだ結果やっぱり欲しいってなって購入しちゃいました。まだこんなにちっちゃな苗なんですけどしっかりとハーフムーンのような穂が出ているんですね。緑の葉の部分にもこうチリ風のような模様が入っていてとっても綺麗。1年ぐらいで立派な株になるそうなので頑張って育てたいなと思います。はい、続いてはこちらのサボテンです。こちらはキリンさんの出店ブースで購入させていただきました。で、購入に至った理由なんですけどこの、まあ、サボテンもねもちろん可愛いんですが鉢なんですよ。鉄パイプを切り出して作られた鉢に植わっているそうです。これはキリンさんのご友人のおじいさんが作られた鉢ということで形状もねいくつかサイズもいろいろあったそうなんですが、まあ、僕らが行った時はねこの1サイズ2サイズぐらいかな、まあ、残っていてすごくねかっこよかったので購入させてもらいました。でこのサボテンの丸っとした感じとこの直線的な鉄パイプの感じのギャップがすごいかっこいいですよね。このコンパクトな収まり感もすごいかっこいいと思います。続いてはベストレジャー敦也さんのブースで購入をさせていただきました。アガベのユタインシスネバデンシスとエボリスピナーの2つですかね。これ昨年のちょうど1年前ぐらいに敦也さんが箸をされた未生の株らしいです。で、アセさんの動画をご覧になっている方だとねご存知かなと思うんですけどすごいねいろんなかっこいい株あってもう僕らが行った時に結構すでにね数減っていたんですけどそれでもねこんな感じで結構いい味が出てる株が残っていました。これは妻とアセさんがお話しして選んだ株でまあ、ちょっとね赤い巨子が妻っぽいからみたいなところで敦也さんがおすすめしてくれたということで購入しました。まあ、小さいながらちょっとねトップスピンにカゲロウの雰囲気とかも出てて今後に期待が持てますね。あとタグいいですね。うちもなんか作ろうかな。はい、そんなわけで我がベストレジャーさんの未消化部が増えてきたので今度逆に何かプレゼントしようと思います。はい、でこちらもベストレジャー敦也さんのところで購入させていただいた鉢皿兼課題って感じですかね。これね以前プレゼントで普通にいただいたことがあったんですけどめちゃくちゃ使いやすいんだよね。そう、うん、で実を言うとね僕も 3D プリントやっているので自分で鉢皿兼課題みたいのも作ったことがあるんですが正直敦也さんのこれの方が使いやすいなと思っていて購入しました。3つもね買っちゃいました。はい、こんな感じでねよく見るとベストレジャーのロゴも入っています。かっこいいですね。こちらもベストレジャーの敦也さんのブースで体験をさせていただいたんですがこれ笹の雪のもぎり体験をさせていただきました。こんな感じで結構ね立派な小株を選ばせていただいたんですけどちょっと発酵の毛がもう植えたらすぐ出てきそうだよね。ね、実は妻が小株のもぎり初めてだったんだよね。体験させていただいて嬉しかったね。いやーかわいい。これかわいいね。ねえ、パティシエをされている敦也さんのご友人が販売されていたグラキリスモチーフのチョコとアガベモチーフのクッキーです。これねかなり妻が気になっていて行った時にねまだあってよかったね。うん、昨日からずっと食べたくてしょうがないんですけどこの撮影のためにめっちゃ我慢してました。食べるの楽しみだね。そうだね、うん、敦也さんとご友人のブースで買い物した時にくじ引きを引かせていただきましてでこの2つ夫と妻がねそれぞれ1回ずつ引いてこの株が当たりました。こちらが謎のユーフォルビアホリダかなって言ってたっけ。うん、うん、まあ、可愛いサイズですね。ちょっとうちにいるホリダとはまた種類っていうかタイプが違いそうなので
成長させて様子の違いとかをね比べてみたいなと思います。でこちらは柱サボテンのちょっと細かいね具体的な種類わからないんですけど綺麗な色ですね。育成方法とか調べながら管理してみようと思います。はい、こちらがノベルティというかね、購入させていただいた今回のイベントの記念のネームタグ、ラベル、アークさんのロゴが入って、これね、ちょっと後ろがね、字のところ、透明に透けてるんですよね。あ、これでわかるかな？こんな感じ。こうやってイベント限定のグッズとかがあると集めたくなっていいですね。今回購入した株のどれかにね、入れておこうかなと思います。いい記念になるね。そうだね。はい、ということでちょっとねまとめてで恐縮なんですが、今回出展されていた皆さんからのステッカーをいただいたのでご紹介です。皆さんお店の個性がねすごく出ていていいですよね。こちらはイベントの記念ステッカーもいただきました。我が家ね園芸日本一周ということで結構トランクとかを使う機会が今後増えていくので、そういうところに貼っても面白いかなと思ってちょっといろんなところ貼ってみようかなと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、そんなわけでボタンの位置も最高に楽しかったね。楽しかった。会場兼主催をされていたアークさん、もう植物系のイベントをねもう毎月のように開催されているもうパワフルな方、なんですが、まあ、メインは美味しいカレー屋さんなので、ぜひねイベントの下見とかを兼ねて行ってみてください。いやー最近こういろんな知り合いの方がイベント出展される機会もね増えてきて、ちょっとふつふつとね自分たちもイベントやってみたいなっていう気持ちが出てきているので、ちょっとねチャンスがあったら今後挑戦していきたいなと思います。とこんな感じでこのチャンネルでは育てているちょっと変わった植物の紹介やイベント訪問、園芸店巡りなどの様子を紹介しているので、まだの方はこの機会にぜひチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。それでは今日も最後まで見ていただいてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。じゃあ。